せいたしました。新安城、地流、名古屋方面、急行、弥富行き発車いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。次は桜町前に停まります。
とうございました。米津に到着です。まもなく反対電車到着いたしますので発車いたします。